気象公園気象公園は、茨城県土浦市中央にある公園である。茨城百景の一つ。土浦城の本丸と二の丸の一部を整備したもので、一般に、気象公園イコール、土浦城市とされる。公園の名は、堀に囲まれる土浦城が、気象と呼ばれたことによる。県指定史跡である一方、土浦市街地の公園として市民に親しまれている。 本公園は、土浦城市の中心の一部を整備して、公園としたもので、堀、櫓門、東櫓、西櫓、霞門などの土浦町の遺構が残るが、園内には、土屋神社、聖徳太子堂、高田津のぶらり氷炭区碑、ミニ動物園、芝生広場、ブランコ等の遊具もあり、公園としての側面も強い。また、 県指定天然記念物である樹齢約500年のシーの木があるほか、春は花見の名所にもなっている。なお、土浦城市は本公園を含むより広い範囲であり、一般に見られる、木城公園イコール土浦城市という認識は必ずしも適切ではない。大正から戦前にかけ、サーカスや大相撲などの工業や、見せ物などが盛んに行われたが、終戦後に、 史跡や文化財に指定され、昭和37年10月力道山の日本プロレス、工業を最後にほとんど行われなくなった、聖徳太子を祀る。1936年に桜川沿いに混流された、ものが土手の改修に伴い、1965年に本公園内に移され、祠らを混流した。なお、同様の太子堂は各地にある、聖徳太子碑。 ありがとうございます。